今日は2015年6月9日です。さっきまで雨が降ってましたけども、上がりましたね。ギター持ってきませんでしたんで、今日は、歌はやりません。朝日新聞の一面には、これは戦後70年沖縄の特集、昨日は一年の一番右端から大きく出られたと思いましたけど、今日は左端で、米軍撤退、日本が望まずというタイトルになってますね。これは面白い話で、私もこれは知りませんでしたけれども、アメリカ側はずっと沖縄に基地を置き続けることができるとは思っていなかった、そういう話ですね。1971年に沖縄の返還が行われたわけですけれども、その後で、少女に対する暴行事件があったりして、これが、大変なショックで、アメリカはこれでただで済むわけがないと思っていて、撤退すぐに撤退しないにしてもせいぜい5年ぐらい経てば追い出されるんだろうというふうに思っています。ところが日本側が出ていかないでほしいという意思を示したらしいです。それが誰であったかということは、このインタビューに、答えている人、シュニッツという、国務省法律専門の、役人ですけど、その人が言ってましたね。そして今に至って、今はもう出ていくつもりはない、さまざまな迷惑を沖縄の人にかけながら存在し続けているわけです。そもそもアメリカの軍事力というものを、今でも世界最強ということになっているわけですけども、非常に不自然ないかがわしいものとしか思えないことがたくさんありますよね。おはよう。知ってるよ。おはよう。ああ、そうか。ああ、そう。おお。知ってる知ってる。あそこの先に牛屋があるね。小松牛がある。はい、いってらっしゃい。先日も田中須海さんが書いてましたけども、アメリカはイスラム国との戦いわざと負けているという話をしてますよね。イラク軍が戦ってる間空爆ほとんどしない、やってもちょっとだけ周りをやってすぐ帰っちゃう、形だけ戦ってるふりをして、戦わない。そればかりかイスラム国に支援が渡るような形でヘリコプターで物を運んで相手側に渡してしまうようなことまでやってる、そういう指摘がされてますよね。なんでこんな変なことをするのか、その答えというのが軍産複合体というものの考え方ですね。これはこれについて大島大学の平和学の教授の木村明さんというんですが、
が2010年に論文を書いているのがネットに出されてましたけども、簡単に言うと軍産複合体というのは軍隊と企業が結びついてできた癒着構造というですね、ちょっと読み上げていきますと、アメリカのアイゼンハワー大統領が退任する演説を行ったわけですが、その時にこの軍産複合体について、我々は軍産複合体が不当な影響力を増していくと防がなければならない。民主主義や自由というものがこれによって不当な影響を受けて、我々が抑圧されることを避けなければならないという演説の中の相当長い時間を割いてこのことに触れています。このことで初めて世界中に軍産複合体という言葉が明らかになったわけですけれども、これを喋ったのは1961年ですが、相当昔ですよね。この頃すでに、軍産複合体、軍隊と企業が癒着して政治にもすごく大きな影響を及ぼしている。それで大統領自身でさえも自由や民主主義というものが危険だなという感じる状況があった。政府は国防のために武器調達とか軍事技術の革新というのを企業に委託するんですけども、企業の方は利益を拡大するために恒常的な注文を政府に委託する。それでお互いに相互依存の癒着構造というのができていくわけです。で、大事なことは、こういう企業というのはその需要が多ければ多いほど自分たちが潤う。すなわちどこかで武器の需要が高まって消費されて、さらに供給されることが要求されるという状況が作られる。すなわち戦争が続くということがこの軍産複合体、軍事産業には非常に重要なことなんだということで、実際には原爆の開発には企業だけではなくて大学の研究者とか学生とかまでも関わって何十万人という人がアメリカではこの軍産複合体に組み込まれる形というものを実現したわけです。で、それからもう60年以上も経ってますけども、その60年の間にこの軍産複合体がどうなったかといえば、ますます巨大なものになっている。アメリカのオバマ大統領はこの時に対抗したりしているという話もあるんですけども、はっきりその状況が見えないですよね。だからこのイスラム国との戦いにおいてアメリカが変な行動をするのも、結局この軍産複合体の意思が働いていて、あっさりやっつけてしまうと結局中東での戦闘状態が終結してしまって、それだと儲からないという話なんですよね。けしからん話です。そして世界中にアメリカだけではなくてほとんどの国で軍産複合体が存在していて、それらが結びついてその状況というものを引き出しているとしてしまいます。もちろん日本にもありまして、日米の軍産複合体共同体みたいなものが出来上がっていくわけです。そしてそのことが政治に影響しているわけですよね。今の安保法制に関しても結局戦争ができるようにしようという意思というのはどこが持っているかというと、これです。複合体。憲法9条を変えたいと思っているのもこの複合体です。で、原発推進、これも私は複合体のそのものだろう。東京電力という大企業、これと一体軍事、戦争軍隊とどんな関係があるんだというふうに思うかもしれませんが、原発が存在するということは原爆を作る能力があるということなんですよね。すでに今日本では原爆1300発分ですか、それを作れるだけの放射性物質があるんだ、すでにあるんだ。
だから作ろうとすれば技術さえあればすぐできる、そういう状態というものを維持することによって抑止力を維持したい。我々は今原爆持ってないけど作ろうと思えばすぐできるよということを他の国に示すことで、攻撃をさせない、それが政府の意思だという指摘があります。その通りだろう。で、東京電力ももちろんこの軍産共同体に入ってるわけです。で、この軍産共同体で一番私は懸念しているのは、正直でないということですよね。自分たちの存在をまず明らかにしない、自分たちが思っていることを国民、世界中の人たちにはっきり言ってその行動を示すんではなくて、裏で政治を操って自分たちの欲望を達成していく、まさに死の商人が暗躍している状況というものを、それがずっと続いていく、非常に狡猾で強大な組織だと思います。この木村明さんが書いたのは2010年ですけども、この時点で、2001年11月の自衛隊法改正による民間業者への罰則拡大と合わせ、国民に知る権利を制限することによってシビリアンコントロールを有名に地化する危険性を秘めていると言えよう。国民がものを知って自分たちの邪魔をさせたくないという権力側が一致団結して自分たちのやりたいようにしたい。防衛法全に違反した場合の処罰対象を防衛庁関係者ばかりだけではなく外務省など他の国会議員が拡大しようとする。まさに秘密保護法ですよね。この間成立したそういうものというのは、まさにこの軍産共同体が民主主義を圧迫するための手段、それが実施されている。忍び寄る戦争の危険性を避け、民主主義の危険に歯止めをかけるためには、こうした現実をもっと直視するとともに、市民による政府や企業の監視と抑制を強化する必要があるだろう。この部分ですよね。こういうものがあるんだ、軍産共同体というのがあって、政府というのは戦争をすれば儲かる企業の意向を受けていろんな行動をするんだという目でしっかり政府のやってることを見なきゃいけない。今の安保法制、憲法9条を変えようとする動きもそういう意向が裏にあるんだということをしっかり認識して、その上で反対運動をしていかないと攻める相手というのが見えてこないわけですよ。どういう企業がそれに参加していて、どういう企業の意思が政府に影響を与えて、政府がどういう企業から金をもらって天下り先として優遇されたりしているか、そういう必ず裏に癒着の構造というものがあるわけですから、そういうものをどんどん暴いていって、政府がこういう企業の不当なコントロールに従わないようにしていかなければいけない。ちなみにこの鈴木明さんという人は、この軍産共同体に参加している企業の名前をいくつか挙げてますけどね、東芝とか三菱重工とか川崎重工とか、原発を作ったり武器を作ったりしてる企業10個近く挙げてますけど、なんとその中に沖電機も入ってるんですよね。沖電機のような今となっては大した大きくもない企業なんだけれども、この軍産共同体という癒着構造の中に入って国家権力の中枢みたいなところに混ぜてもらっている。だからこそ私は理不尽なことが起きるんだろう。談合をやっていて警察がそれを知っているにもかかわらず起訴しない。なぜか。これは沖電機は軍産共同体の一員だから、さらに田中哲郎という変なやつと戦っていて、これに勝たせると市民運動や労働運動に彼らにとって悪い影響があるから絶対に負けさせるんだ。だから談合は許す。そういう意向がこの軍産共同体の意思として働いている。
考えると非常につながるわけです。今年ももうすぐ株主総会がありますけれども、株主総会で会社の経営者と対峙していても全く迫力ないですよね。で、いつも感じるのは、彼らは何かものを決める権限がないんではないか、私との戦いを終結させて、例えば和解しようとか、もう謝ってしまおうとか、そういうことを自分たちの意思では決められないんじゃないか、分散共同体の意向を確認した上でやらなければできないんじゃないかという気が、今までは分散共同体という意識はなかったんですが、何かそういう権力と企業がつながった大きな共同体みたいなものの意向みたいなものがあるんじゃないか、それはずっと感じてきたことですけど、この分散共同体という言葉が出てきて、この説明を見ればまさに非常に合点納得がいくわけです。いろいろな今運動あるわけですけども、反原発の運動にしても、安保法制に対する運動、憲法9条を守るという運動にしても、この木村明さんが指摘しているように、この存在というものを意識しない限り私は勝ち目がないだろうと思いますね。敵を知り己を知る者は百戦して百勝を操からずという言葉がありますけども、相手が見えてないわけです。政府に対して文句を言うだけでは、結局は政府自体が自分の意思を決めるのに、この分散共同体、企業の意向、誰が議長みたいなことでやってるのか、一体どういう組織でどういう意思決定の方法があるのか分かりませんけど、その辺のことをマスコミと協力しながら暴いていく市民運動というものが私は大事なんだろうと思います。世界的な規模でのこの分散共同体の意思決定の仕組みとか、そういうものを暴いていかない限りは本当の平和というものは得られないだろう。いまだに多くの人が中東で死に続けてるわけですけど、その状況というのは拡大することはあっても収束していくことはないだろう。なぜなら死の商人が世界を操っているということなんです。今日はこれぐらいにしておきます。